どういうつもりなんだ。おい、あし。ねえ、まだ？まだまだってうるせえぞ。だってさ、これからテレビのリハーサルがあるんですもん。そういうのをな、神風タレントってんだ。おい、ぼさっとしてんで手伝いよ。お、えい。早く来てよ。分かってるよ。おいい加減に眼帯取るよ。ああ、そっか。ちょっとあっち行った。よし、サポーズだ。今こう、マラソン海だ。夜風が肌に涼しい感じね。ふくしゅう。スリラーもんじゃねえんだぞ。おい、なんだなんだ。どうしたんだよ。盗まれた車に間違いないね。え、間違いありません。どうして盗まれたんだ。え、東和建設で新藤さんをお待ちしている間、いきなりこの首を絞められて何も分かりません。誘拐なら海には飛び込まんでしょう。この寒いのにね。誰だ君は。ああ、実はお供の記者ですがね。もう一度夕べの状況をお聞きしたいんだがね。またですか。納得のいくまでね。夕べ PR 写真の仕事をしていた時間は確か0時20分過ぎ。そこへ海中から人間が現れたんだね。そうです。ここですよ、ここ。あのね、突如現れたのがね、ピャーってね、蒸気人間だ。もっとまともに話せないのか君は。まともですよ。キャメラのレンズのように正直ですよ。人間が焼け火箸みたいになぜ蒸気を上げるんだ。そう、しかし事実です。フィーさん、私がね、後ろから首を絞められた時の手も火のように熱かったっすよ。フィーさん、どうした。何もないですね。死体も何も見つかりません。
あれだ、ボサッとするのはモデルが見つかったんだ。モデル？お嬢さん、かっこいいね。モデルが良かったからな。なんだ先生、アクションマガジンから表紙写真の催促ですけど。あ、できてるよ。まあまあのがね。もうひでえな、まあまあだなんて。くれる暇があったらこの女を探すんだ。これどうするんですか。モデルに使うんだよ。しかしですよ、東京の人口は1000万でしょ。半分が女として500万。それいちいち当たってたんじゃん。当たるのはこのナンバーだよ。星はすぐ割れる。警視庁に勤めたはずじゃねえんだけどな。品子村7295か。先生、万引きしたんですか。な、何を。警察の方です。まだ納得してもらえないんですか。江ノ原ダムの現場で技師が誘拐されてね、昨夜の事件に引き続いて2人目だ。また出たんですか、蒸気人間。間欠泉のようにすごい湯気を吹き上げたそうだ。温泉人間。やっと証言を納得してもらいましたね。納得はせん。物的証拠が何一つない。ただ一つ共通点があるんでね。誘拐された二人は土木工事の技師で、共に落盤対策のベテランだそうだ。偶然の一致かな。ところで、お地震だ。蒸気人間。専務さん、こういう方がお目にかかりたいそうです。実話の友記者、雲野魚と。何のようだい。はい、帝国海軍の謎についてお伺いしたいそうです。帝国海軍の謎。関係ないと言ってやりたまえ。はい。関係ないですか。なるほど。今は船会社の重役さん。しかし元は日本海軍技術商所管制本部特別設計班班長久住閣下。違ったですか。戦記物ブームのネタになるようなものは何もないね。一つ虎の子があったでしょう。どうも寒さに弱いと。このまま失礼します。ところでその虎の子ですがね、当時国民の前に姿を現すことがなかった徳型潜水艦以号400船はどっかの週刊誌で取り上げたはずだ。世界最大とか言ってね。今さら新しくないだろう。そうそうです。以号400、401、402は敗戦とともに処分されました。じゃあ言うことないだろう。ところが敗戦の夜出航したもう一隻が問題ですな。以号403 フィクションとしても興味ないね。艦長は神宮寺大佐、閣下の片腕で海軍切っての潜水艦なり。一体どこ行ったんでしょうかね。あなたは知ってるはずです。神宮寺大佐の特別任務をね。我がも休み休みいたまえ。大佐は敗戦を待たずして戦死した。サイパンの沖でね。惜しい男だった。ところが大佐は生きている。何という情報があるんですがね。もしもし。ああ俺だ。何、星が割れた。でか顔負けってとこですよ。とこをどうすんです。え、話をつけてこい。え、この人裸にするんですか。バカ野郎、誰が裸にしろと言った。くだらん。
まったくくだらんことだ。根も葉もない興味本位はまったくくだらん。父はやっぱり本当に死んだのですね。まこと何を言うんだ今さら。すいません。君のお父さんは優秀な海軍軍人であるとともに造船技術にかけてもまたとない人物じゃった。いよいよ出撃の前夜、お父さんはわしのところへ来て、当時3歳だった君の行く末をくれぐれも頼んでいった。父はたった一人の子供を残してまで行かなければならなかったのでしょうか。それが戦争だよ。国のためには市場を捨てて命も投げ出す。国のため？そうだ、愛国心だよ。愛国心？今の若い者には理解できんだろうな、愛国心なんてね。ここですよ現場。広告海運。あれだ。よし来い。うちまで押しかけますか。お前も俺の助手だ。ああ、狙った獲物には不可能と食いつく。分かってますよ。どうしたんだ、元気がないじゃないか。インチキ記者の言うことなんか気にしないことだ。そうじゃないんです。この頃変な男がつけ回すんです。私の行き先とかアパートの近くでただじっと見つめているだけなんですが、気味が悪くて。一応警察に知らせておく方がいいかもしれんな。万一のことがあると神宮寺大社に顔向けができんからな。ここはどこだ。道が違うぞ。静かにしていただきましょう閣下。何、君は誰だ。おい、どうも様子が変だぞ。あのまま目へ飛ぶん。閣下、降りていただきましょう。どうしようと言うんだ。私の命令に従ってもらいます。あっちだ。うん。待て。一体何の前だ。暴力はいけません。暴力は。この人たちをどうしようって言うんだ。ムー帝国皇帝陛下に忠誠を誓ってもらうのだ。え？ムー帝国？私はムー帝国工作隊員23号。気違いだ、貴様。いいか。ムー帝国なんて何万年も昔太平洋に沈んだという伝説の国だぞ。さすが閣下、よくご存知です。デタラメもいい加減にしたまえ。まあ、ゆっくり見ていただくんですな。この野郎、頭をねじゃ緩んでんじゃねえのか。離せ。我々は特別のエネルギーを持ってるのだ。無駄なことはやめろ。うるせえか出ろ。こうなったら君たち二人は奴隷として働いてもらおう。奴隷？おじいさま。我々の仲間です。そろそろ迎えの潜航艦が来る頃です。潜航艦？
私が殺されても必ず他の隊員がお迎えに参ります。応募しない限り撃ちゃせん。わしと一緒に来るの。それはできません。ではまたお目にかかります。殺したのは久住さんですね。そうです。犯人はそのまま海中に逃亡。しかも問題はこの物騒な人間が全世界に派遣されているということですよ。何工作隊でした？ムー帝国工作隊。ムー帝国、アフリカですか？そう思うでしょう。ところが違うんですよ。1万2000年前に太平洋に沈んだ国ですよ。課長、こういうもの。久住さん、あなた宛てです。私宛て？警視庁伊藤刑事課長着付け久住閣下。ムー帝国工作隊23号。爆発物の危険もありますので私が放送を解きます。時限爆弾お願いします。らしいですね。太平洋1万2000年前、ここに栄光ある我がムー帝国があった。そして世界のすべてはムー帝国の植民地であったのだ。今その事実をお目にかけよう。しかし呪われた運命のためムー帝国は一夜にして海底に没した。だが我々の祖先は生き残った。ムー帝国人は地上の民族よりはるかに優れた民族だ。我々は地熱を利用して太陽を作り、うずもれた資源を持って暗黒の地底で生き抜いてきたのだ。久住さん、2号403線だ。なぜ2号403線がこんなところにあるんだ？日本海軍の誇る最大最強の潜水艦でしたな。艦長は神宮寺大佐。しかし残念なことには我々が手に入れた時は大佐以下乗組員の姿はなかった。久住閣下、我々の情報によれば神宮寺大佐はさらに強力高性能の潜水艦、いや海底軍艦とも言うべき船を作っているはずだ。閣下はそれを知っている。そこで結論を申し上げる。海底軍艦の建造をすぐ中止させるのだ。そしてムー帝国の地上復活のため全世界を偉大なるムー帝国皇帝陛下に返上するのだ。聞け、我が民族の喜びの声だ。
しかし地上復活を拒否した場合は我々とマンダの神の使いによって全世界に黒い洗礼が降りかかるであろう。わしたちは将棋なんだろうな。でしょうな。しかし世界がムー帝国の植民地だったとは驚きました。まったくバカバカしいいたずらだ。いたずら？伊号四丸三線は確かに本物でしょう。あれは、いや偽物かもしれん。どうですか？やっぱり脅迫事件ですよね。このケースはもう警察だけじゃ手に負えん問題だよ。つまり犯人がデカすぎる。ムー帝国の脅迫フィルムに対する国連会議は、議題があまりにも馬鹿げたもので討議の対象にはならないという意見が圧倒的に多く、わずか10分で会議を終わり、これを黙殺することになりました。臨時ニュースを終わります。船長、前方異常あり。船長、無縁に異常。エンジンストップ。船長、船長、こっちに大丈夫。直ちに統合防衛司令部を設け万全の警戒態勢に入った。B ブロック異常あり。東経140度31分、北緯9度20分。時を移さず索敵命令が同海域に行動中の世界最新鋭の原子力潜水艦レッドサタン号に飛んだ。Commander, I think we'd better start firing before they attack us. Destroying them now won't help us locate their base. We must maintain contact with them and find out where they're coming from. Those are our orders. Commander, the enemy has commenced diving. Stand by to dive. Stand by to dive. Stand by to dive. ~550 feet. The target is going deeper and deeper.
Commander, we're now over our safety depth, sir. Now over our limit, sir. 3,800 feet. 3,000 feet. We are way over limit, sir. Commander, can't go any deeper, sir. Otherwise, we'll be crushed by water pressure. How's the enemy? They are still descending and faster than before. 3,600 feet. いいよ、軍隊じゃないんだから。あ、ところで兵装、飛行機降りて今日で3日、まだ島に着かんのか。今夜半に着く予定であります。今夜半？あ、なんていう島だ。行けば分かります。頑固だな、貴様。どうしたんです？元気がないじゃありませんか。何でもありませんわ。なんだか気になるな。スムさん、私が来たことを知ったら父はどう思うでしょう。なんだ、決まってるじゃないですか。大歓迎ですよ。そうでしょうか。大佐を恨んでるんですか。いいえ、恨んでなんかいません。でも父という人がわからない。こう思わない親なんかありませんよ。兵装をこっそり日本へ戻らしたのもあなたのことが心配だったからです。じゃあなぜそう言って尋ねてくれなかったんでしょう。つまり古い愛国心、家庭を顧みるのはめめしき振る舞いというわけなんですよ。実に素晴らしい性能だ。明日は冷戦砲の実験をお見せします。冷戦砲？分かりやすく言えば瞬間冷凍砲と申しますか。絶対冷度すなわちマイナス273度の威力があります。ところで分からんことが一つある。どうぞ。以後403世がなぜムーのところにあるか、そして海底軍艦の存在をなぜムーが知っておるか。簡単ですよ。我々が基地を求めて航海しているときに国籍不明の潜水艦の攻撃を受けました。死んじまったんでは計画は水の泡です。だから以後403戦をおとりに使って我々は脱出をしました。敵が403戦を打破したときにはもぬけの殻だったわけです。そのとき残した書類の中に海底軍艦の視察があった。無論細部の性能については分からなかったでしょうが、敵なりに判断をしマークをした。なるほど。さあ、少々。その少々はやめてくれ。古傷に触られるのでたまらんよ。古傷ですって？日本は戦争放棄を宣言したんだ、新憲法でね。誰がそうしたのです？何？少々は変わられましたな。自分のいわば反乱にも等しい計画を黙認し、責任はわしが取るとおっしゃった。その時の気持ちはどうなさったのです？戦後20年という時間が
我々に考える時を与えてくれたんだ。では海底軍艦は無用の長物だと言われるんですか。誰が無用の長物と言った。必要があればこそこうして出かけてきたんではないか。海底軍艦は決して無駄ではない。世界がそれを要求しとるんだ。お断りします。貴様まだ分からんのか。お断りします。神宮寺は日本海軍のために海底軍艦を建造したのです。世界は変わったんだ。だから海底軍艦でまた変えます。バカな、世迷事はやめろ。世迷事、祖国を愛する心を世迷事だというのですか。世界的見地に立てと言っとるんだ。神宮寺は悠久の大義に生きる信念です。まこと、まこと、何を泣いてるんだ。お前は父を恨んでいるのか。お目にかからない方がよかったと思っています。夢で見ていた誠は幸せでした。お父様、誠のお願いです。どうか久住の爺様のおっしゃる通りにしてください。誠、この20年間お前を人に預けてまで日本再建を考え続けた、この父の気持ちは分からんのか。お父様、誠の気持ちがお分かりになっています。戦争のため親と別れた子供の気持ち、お考えになったことがありますか。分かってる。いえ、分かっています。分かっていれば世界のために働いてくださるはずです。お父様のお考えは無人と同じです。そんなお父様は嫌いです。誠、いいえ、嫌いです。嫌い嫌い、大嫌いです。君か。君も戦争機違いと言ったらわしのこと。はい、言いました。もう一言言わせてもらいます。まだ言うことがあるのか。海底軍艦は基地外に刃物です。何？あなたは愛国心という錆びついた鎧をつけている亡霊です。亡霊だと。そんな父を持った誠さんはかわいそうです。失礼します。待て、20年間肌身離さず持っていた写真だ。誠をよろしく頼む。何をなさるんです。ご案内しますよ。ムー帝国へね。離して離して離して。するんだ。うん、はい、話せ。人の親切を無にしちゃいかんな。親切、この野郎。ふざけて。大爆発ですっ飛ぶぞ。今爆薬を仕掛けてきたんだ。何を。うん、you
に爆薬を仕掛けた奴がいます。何？誰だ？ジンチェです。止まれ！待て！止まれ！待て！警官報告。